皆さんこんばんは。本日も文化話チャンネルをご視聴いただきありがとうございます。今日はプロッターのリフィルメモパッドについてお話しします。よければ最後までご視聴ください。今背景にずらーっと並べているんですけれども、私が持っているプロッターのリフィルメモパッドを並べてみました。プロッターはレザーバインダーの種類も豊富なんですけれども、リフィルメモパッドも種類が豊富です。私の持っているリフィルメモパッドをいくつか種類ごとに分類してみたんですけれども、だいたい6種類に分けることができました。プロッターではこのノートタイプのリフィルメモが9種類発売されています。無地 2mm 方眼 6mm 罫線、トゥードゥーリストドローイングペーパー、4mm ドット方眼、アイソメトリック、チャートグリッド、クロッキーの9種類です。プロッターのリフィルはすべてこのオレンジ色の表紙、そして製本されたノートタイプのリフィルになっています。1枚ずつページをちぎって使うことができます。表紙がオレンジ色のものとグレーのものがあるんですけれども、オレンジは定番ラインナップ、グレーは限定品となっています。さらにリフィルの右上のところに番号が振ってあります。例えば今ナンバー004番と振ってあるんですけれども、これは 2mm グリッドの番号です。トゥードゥーリストであれば006番で、私はバイブルサイズと英語サイズ2種類のトゥードゥーリストを持っているんですが、どちらも006番と同じです。番号の下にこのようにサイズが表記されています。大体のリフィルは1冊80枚用紙が入っていて、デザインフィルがシステム手帳用に開発した DP 用紙というものが使われています。万年筆、それから水性ペン、鉛筆などに向いている筆記で、プロッターのリフィルメモパッドの他にノックスのリフィルにも使われているリフィルです。オーソドックスなプレーンのリフィルなんですが、中身はこのような無地のリフィルです。DP 用紙は真っ黄色ではないんですが、ほんのりとクリーム色がかった用紙です。無地と言ってもこのリングラインのところに日付が書ける罫線が1本引かれているのと、あとリングラインの真ん中のところにプロッターの刻印が入っています。そして裏のページにはこのようにナンバー003という表記があります。プロッターのレザーバインダーで一番大きいのは英語サイズなんですが、リフィルメモパッドで一番大きいのは A4 サイズです。A4 サイズを半分に折りたたむことで英語サイズのレザーバインダーに閉じることもできます。一番小さいのがこちらの穴が3つ開いたタイプのカードサイズと呼ばれるものです。こちら同じプレーンの003番のリフィルなんですが、実はこのカードサイズだけ紙質が異なります。私はこのようにインク調にしようと思って使っているんですけれども、ちょっと厚みがかったクリーム色の用紙です。一般的に無地のリフィルってオーソドックスな感じがありますけれども、プロッターの中でスタンダードなリフィルは無地のプレーンではなくて、こちらの004番の 2mm グリッドのリフィルになります。2mm グリッドのリフィルの中身はこのような感じです。無地と同じ用紙にものすごく薄い線で 2mm 間隔の方眼線が引かれています。アップで見てこれぐらいの濃さです。だいたい書く時の距離感とかで見てもあまり目立たないような濃さです。そして上のところにこのオレンジ色の線が引かれているんですが、ここでタイトルのようなものが書けるリフィルです。こちらの無地のプレーンのリフィルに関しては M5 サイズがないんですけれども、2mm グリッドに関してはこちらのカードサイズ以外のリフィルが揃っています。まずプロッターのリフィルメモパッド使ってみたいけどどれ使っていいかわかんないという方にはこちらをおすすめしたいと思います。2mm グリッド同じものなんですけれども、こちらは一般的なサイズ展開として販売されているリフィル。一方でこちらは正方形でプロッターのオンライン限定とかイベント限定で出たサイズのリフィルになりますので、グレーの表紙が使われています。6mm ケースですと中身はこのような感じです。2mm グリッドにあったオレンジ色の線は活かしつつも方眼はなくて 6mm ピッチで罫線が引かれています。
私はバイブルサイズの 6mm ケー線のリフィルメモパッドを持っているんですが、このように横に行番号が引かれていて、バイブルサイズの場合は24行あります。普通のメモとしての他に24時間という考え方でバーチカルとして使うこともできます。006番のトゥードゥーリストであれば中身はこのような形です。日付も書けるんですけれども、ミッション、タスクですね、タスクを書いて、そして0から100まで 25% 刻みでの進捗管理、そして完了チェックができるようなリフィルです。007番、こちらはドローイングペーパーというもので画用紙のリフィルです。通常の他のプロッターのリフィルって角が丸くなっているんですが、画用紙のリフィルに関しては角が丸みを帯びていない角張ったタイプのリフィルになります。中身はというと、表紙取れてしまっているんですが、このようになっていて、ここリングラインのところで切り取り線、ミシン線が入っています。なので折って実際に切り取ることができます。ここで絵を描いたものを切り取って、そしてと渡すことができます。リングラインのところにもちゃんと日付の記載とかはできるようなタイプです。画用紙もちゃんとしっかりとした厚みのあるタイプです。ドローイングペーパーがあるのはバイブルサイズと英語サイズの2サイズのみです。これらのリフィルの他にプロッターでは高級リフィルメモパッドという部類がありまして、表紙が黒くなります。高級リフィルメモパッドには緑の代表的なノート MD ノートと同じ MD ペーパーが使われています。そしてさらにこのリフィルの側面の部分にピンクゴールドの転勤加工がされています。この転勤加工をすることで紙の持ちが良くなるそうです。私が持っているこの高級リフィルメモパッドはイベント限定のものになりますが、実物はここは無地です。中を開けるとこのような感じです。こちらもしっかりと点のりでくっついております。私が持っているのは同じ 2mm グリッドのタイプなんですが、紙の色味、ペンの色味が違いますし、このタイトルの線もありません。これはイベント限定でゴムバンドもつけているんですが、実物はおそらくゴムバンドはないはずです。でこちらの高級リフィルメモパッドになりますと、今紹介したようなリフィルだけじゃなくて 4mm 方眼のリフィル、それからアイソメトリックといったようなデザインのものあったりします。とにかくプロッターはリフィルメモパッドの種類も多くて、本当にクリエイティブな人向けに自分に合ったリフィルを選ぶことができるブランドさんです。リフィルメモパッドの種類が多くて、本当に自分に合ったやつが見つかるのはいいんですけど、ただ一つ難点がありまして、それは高級ではないこちらの一般的なリフィルメモパッドの方なんですが、表紙がめちゃくちゃ取れやすいです。私もたくさんのリフィルを持っているんですが、このようにすでに表紙が取れてしまったもの、そしてつけて使っているものなどがあります。このように表紙が取れかかっているような状態の子もいます。私の使い方が雑とかそういうレベルではなくて、本当によく取れます。こちらの大きなリフィルなんかは購入して開封動画を撮る時の最初の開きのタイミングぐらいでもう外れてしまったりとかしているので、このせっかくの製本でこの表紙がついている意味っていうのは何なんだろうっていうぐらいよく取れてしまいます。切って使う時は私もなるべくこの先頭ページから順番にではなく、適当に真ん中のページを開いてそこをちぎって使っていくような感じで使っていますし、どうしても表紙が欲しい場合はこのようにマステとかで貼り付けるとか、そういった工夫が必要になります。ただこのように穴は塞がってしまったりとか、もうちょっと綺麗に貼らないといけなかったり、せっかくのかっこいいデザインが急にチープになってしまうのでご注意ください。今リフィルメモパッドのこの表紙が
すぐ取れちゃう問題についてお話ししたんですけれども、実は先ほどお見せしたこのカードサイズのリフィルメモパッドは製本の仕方が違うんですよね。通常のリフィルメモパッドはここが黒くてなんか塗ってるっていう感じの質感なんですけど、カードサイズのリフィルメモパッドはそのまま紙がこう巻いてあるような製本でパタンと開くんですよ。なのでこれ表紙絶対取れないじゃないですか。なんで他のリフィルもこういう風にしないんだろうなって私はつくづく思っています。高級リフィルメモパッドの方はやっぱりお値段も倍ぐらいしますので、そこのストレスはしっかりなくすタイプで、同じように紙がちゃんとぐるんと巻かれたパタンと開くタイプのリフィルメモパッドになっています。カードサイズでできるんだったらこっちの普通のサイズでもできるんじゃないかなって思うんですよね。ぜひ他のサイズも同じようなこちらのストレスフリータイプにしてほしいなと私は思っています。リフィルメモパッドの表紙が剥がれやすい問題が解消されればもっと使いやすくてもっと素晴らしくなるんじゃないかなと思っています。というわけで今日はこの辺で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。また次の投稿をお楽しみに。